早く来てください。やめてじゃん。なんか道のり。やめてよ。逮捕だから。身柄拘束したの。現行犯逮捕。男は50代ぐらい。じゃあお前今帰れるんですか。でもさっきはあいつが私をぶつかったんだよ。違う。俺たちは目撃容疑者だ。まあまあやめなさいよ。お前容疑者わかるかお前。お前の独裁国家じゃないんだよこそうこ。だよ。俺たちなめんじゃないよ。日本国民だからね俺たち。街頭演説かなんかをめぐってね、通行人を殴ったんですよ。頭打ったって被害者。で転倒した。お前点検させるんじゃねえよ。俺さん救急車必要？だからそれを言えばいいんだよ裁判だったら。頭打ってね、なんか意識が朦朧としてると思う。私の身内だと何でもこれ痛いよ。お前はもう犯罪者だよ。街頭演説の邪魔に入ったみたい。外伝邪魔したんでしょ。いや110番電話早く。早く来たよ。ちょっと。逮捕してんだから。逮捕したら逮捕しろ。FJ 銀行の看板とか日比谷花壇とかないから。やめてください。どうでもいいから早く来いよ。ああ。警察が来ればいいじゃん。警察来ればいいんじゃない。警察今来たらお前逮捕されるんだよ。呼んでるの。痛いからお前警察使う権利がないから。ふざけたり指示だこけとあるやん日本の法律。教えてやろうかちゃんと。お前喫煙所があるところ。見ろよ俺日本国民だからね中国民じゃないから。女はいないよ。殴られた男性って言ってんじゃんさっきから。よく聞け人の話。ちゃんと。だから男って言ってんでしょうが。この